ニュースをお伝えします。偉大な金正主席の回顧録、世紀とともに第1部抗日革命編続編第8巻より第24章、民族を挙げての反日抗戦によってその8、前線が朝鮮の解放72周年に際して、オーストリア朝鮮民主主義人民共和国関係促進協会のホームページに載りました。各国のマスコミや朝鮮人民の偉大な祖国解放戦争勝利64周年を大きく取り上げました。朝鮮民主主義人民共和国の連帯ブラジル委員会のホームページ、マルシャベルデに敬愛する最高指導者金正恩元帥の写真と、祖国解放戦争の時の朝鮮人民軍軍人の英雄的な戦いぶりを見せる写真とともに、7月27日は朝鮮民主主義人民共和国の勝利の日と題した文が載りました。ドイツ朝鮮文化研究会は MS 旅行者のホームページで、大陸間弾道ロケット破損14型のテスト発射の成功と、朝鮮人民の祖国防衛の精神が厳しい戦争で比類のない英雄精神を生み、世界の戦争史に類を見ない奇跡的な戦果を挙げたことについて述べました。カンボジア国営ラジオは、経済建設と核武力建設の新たな並進路線によって朝鮮では軍事力強化の最盛期が開かれ、アメリカの侵略と核脅威に終止符が打たれたと伝えました。ネパールのインターネットメディアネパール等で、全インド朝鮮友好協会のホームページは、アメリカが朝鮮戦争以降の絶え間ない朝米対決で敗北を重ねてきたことについて詳しく伝えました。11日、空路天安入りした菅斗帆副会長率いる在日朝鮮人平和統一協会代表団が、南スデの丘の偉大な金日成主席と偉大な金正恩総書記の銅像に献花し、敬意を表しました。11日、敬愛する最高指導者金正恩元帥の孫元塗料工場の現地指導1周年記念の集いが行われました。記念演説では、金正恩元帥が築105年2016年8月、新築された朝鮮式のアクリル系塗料生産工程を見て、工場の行く手を明るく示したことに触れています。そして元帥の現地指導は、自重力第一主義の旗のもと、アクリル系塗料など化学製品の生産の主体化をハイレベルで実現し、人民経済を一層発展させる上で画期的意味のある有意義な契機となったと述べています。11日、朝鮮民主主義人民共和国政府声明に全幅の支持を寄せる、平安南道、平安北道、山西南道、ハムジョン南道の各バーン大会がそれぞれ行われました。地元の党、政権、経済機関、勤労者団体、工場、企業、農場、大学などの人と勤労者、青年学生が大会に参加しました。大会では、朝鮮民主主義人民共和国政府声明が読み上げられた後、発言がありました。発言した人たちは、朝鮮民主主義人民共和国政府声明に全幅の支持と賛同を寄せ、アメリカと敵対勢力の極悪非道な反共和国制裁策動を厳しく糾弾しました。そして敬愛する最高指導者金正恩元帥の指令がある限り、敵対勢力がいくら足掻いても主張の革命運用の最終的勝利は確定的で、共和国の行く手を阻む者はこの世のどこにもいないということが、軍隊と人民の心の中に刻まれた絶対不変の真理である。もし敵対勢力が無分別に手出しするなら、人民皆が勢力を結集して殲滅的な打撃を加え、地球上でアメリカ領土を完全になくしてしまうというのが軍隊と人民の確固たる意志だと述べました。それでパレードがありました。11日、平壌の青年公園山井劇場と党創立記念塔の前で、朝鮮民主主義人民共和国政府声明に全幅の支持を寄せる青年連合と労働者職業同盟員の集会が行われました。朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長の党中央委員会チェ・ビョンヘ副委員長と関係者、青年同盟職業同盟の活動者、
青年学生、労働者、職業同盟員が集会に参加しました。集会では朝鮮民主主義人民共和国政府声明が読み上げられました。ついで発言した人たちは、共和国が最強の核とロケットを保有したのは、国と民族の運命を守り自主的発展の権利を保障するための正々堂々たる自衛の措置だ。アメリカは追従勢力を動員して汚らわしい文書を作り上げ、共和国の自主権と生存権、発展の権利を抹殺しようとしている。強盗さながらのアメリカが政治、経済、軍事のすべての分野にわたって全面的に挑んできた以上、断固たる決戦で対処するのは朝鮮人民の揺るぎない意志で確固たる決心だと述べました。朝鮮代表団が9日ジュネーブ軍縮会議の第3期会議で、最近2回にわたって成功裏に行われた大陸間弾道ロケット火星14型のテスト発射について、国のような原則的な立場を示しました。共和国が最強の核武力を保有したのは、半世紀以上にわたって極端な朝鮮敵視政策と核の脅威強化をこととしてきたアメリカの強権と戦後から国の自主権と民族の生存権を守るため選んだ正々堂々たる自衛の措置だ。共和国の相次ぐ大陸間弾道ロケットのテスト発射は、無謀な軍事的冒険と卑劣な制裁策動を固執しているアメリカへの厳しい警告だ。アメリカの反共和国策動と核の脅威が続く限り、共和国は誰が何と言おうと自衛の核抑止力を交渉のテーブルの上に乗せず、すでに選んだ国家核武力強化の道からただの一歩も退かないだろう。アメリカが共和国の自主権と生存権、発展の権利を抹殺しようとの極悪非道な意図を完全にさらけ出した以上、共和国はすでに宣言した通り断固たる正義の行動へと移るだろう。アメリカが共和国に最も悪辣で卑劣な挑発をかけ続けているのに対処して、戦略と戦争のもとを根こそぎするための正義の力をさらにしっかり固め、この道で決着をつけるだろう。第5回ペクトーさんの偉人称賛の国際祭典に参加する外国人客が平壌に到着しました。2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会国際準備委員会共同委員長の朝鮮民主主義人民共和国との友好文化協力ロシア協会ビクトル・ペトロフ会長一行、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会国際準備委員会共同委員長のヘルミ・エル・ハディティアジア・アフリカ人民連帯機構委員長、アジア・アフリカ・ラテンアメリカ人民連帯機構のルルデス・セルバンテス書記長、キム・イソン主席とキム・ジョギ総書記を偲ぶネパール全国委員会委員長のネパール・マルクス・レーニン主義共産党中央委員会マイナリ書記長一行、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会パキスタン全国準備委員会書記長のパキスタン朝鮮友好協会カラチ支部のザベド・アンサリ書記長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会インド全国準備委員会書記長の全インド朝鮮友好協会スニット・チョフラ書記長、グ・ドムボ委員長率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会モンゴル準備委員会代表団、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ミャンマー準備委員会委員長のミャンマー医学研究所のティントン所長、パンノイマニ会長率いるラオス朝鮮友好協会代表団、カンボジアグローブ国際投資会社ウンホン理事、中国北京吉西省文化会社の吉西泰理事長一行、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会フィリピン準備委員会所長の朝鮮半島での平和と統一のためのフィリピン連帯委員会ノルマ・ビナス副委員長、バングラデシュ宣言政治研究会ザハンギル・カーン会長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ロシア朝鮮民主主義人民共和国の連帯グループ準備委員会ウィタリー・レベジェフ委員長一行、ロシアのホームページペクトーの旗印のゲンナジ・アスパホフ編集長、ロシアの作家グラミ・ゴギアさん、ベラルーシの雑誌社会教育のセルゲイ・ゼラティフ編集長一行、
ダメット・ハード船委員長率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会イギリス準備委員会代表団、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ルーマニア全国準備委員会共同委員長のルーマニア諸村友好協会ラシレ・ロコトシュ書記長、マヤ・ボネバさん率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ブルガリア準備委員会代表団、ジョゼフ・ボスウィット委員長率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ベルギー準備委員会代表団、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会アイスランド準備委員会委員長のアイスランド諸村民主主義人民共和国文化友好協会ジョン・アルミ・ハルドルソン書記長、ドイツ諸村文化研究会マンフレド・シュナイデル会長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会チェコ準備委員会副委員長のチェコスロバキア共産党中央委員会ヨゼフ・セルビスタ副書記長、パルレス・ドエルネル書記長率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ルクセンブルク準備委員会代表団、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会キプロス準備委員会委員長のキプロス諸村文化友好協会アダモス・カチャントニス会長一行、フリオ・バレステロス・エスティン副委員長率いる2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会エクアドル準備委員会代表団、エクアドルのボリバル州サンミゲル市のシモン・ヤノス・オラリア市長、諸村の自主的平和統一主義エクアドル委員会ダニエル・アルバレス・セリ委員長一行、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ハイチ準備委員会委員長のハイチ諸村文化協会ネイル・ステブ会長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ブラジル準備委員会代表のブラジル自由祖国党ロザミタ・カンポス副委員長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会ギニア準備委員会副委員長のギニア地球文学思想研究会アブドライエ・ジアロ会長、アルゼンチンの作家ホルヘ・ルイス・ウベルタリさんが11日空路天然入りしました。またこの日、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会国際準備委員会共同委員長のナイジェリア国民進歩党ダミアン・オグボンナ全国委員長一行と、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会イタリア準備委員会クリスティアン・フィボタ委員長、2017年のペクトーさんの偉人称賛の大会オーストリア準備委員会オリベル・ヨニシュカイト代表が列車でピョンヤンに着きました。9日、朝鮮総連中央常任委員会ナムスン副議長が談話を発表して、共和国の大陸間弾道ロケットのテスト発射を因縁をつけてアメリカと敵対勢力が不法極まりない方法で作り上げた国連安保理の制裁決議を全面的に反撃する朝鮮民主主義人民共和国政府声明に全幅の支持を送りました。6月15日共同宣言でした台湾委員会人間地域委員会が8日、朝鮮半島の情勢を平和性激化させるアメリカの戦争策動を非難する声明を発表しました。声明はアメリカは対朝鮮政策の転換を求める内外の警告を無視して南朝鮮とその周辺に戦略核戦力を引き入れて情勢をまたもや核戦争の外側へと導いており、国連安全保障理事会で最もひどい制裁決議を作り上げた。今はまさに国の統一を願う全民族が朝鮮半島の平和と安全を蹂躙破壊する外部勢力の干渉と無謀な戦争策動を終わらせるためにそぞっと立ち上がるべき時だ。新しい政治、新しい社会を望むキャンドル・ムンミンによって出現した南朝鮮の現政権が民族の思考と時代の流れを見極めて民族自主、民族大団結の旗のもと北と南の関係を抜本から改善する道に出ることを強く求めると述べました。6日東京で日程の強制連行による朝鮮人犠牲者の遺骨奉還の集いが執り行われました。朝鮮人強制連行戦争調査団をはじめ総連の各団体と日本の心ある人たちにより国の解放前日本に連行され
軍需工場と軍事基地、鉄道工事現場、炭鉱などで過酷な殺人労働を強いられ、無念の死を遂げた朝鮮人の遺骨が多く発掘されています。最近、各団体の努力により、東京のある寺に安置されていた遺骨のうち、30余りの遺骨を故郷に安置するようになりました。参加者は犠牲者を追悼して黙祷を捧げました。報道によりますと、朝鮮の解放前、日程が長崎県のある造船所に強制連行して国使した朝鮮人労働者の名簿が日本の地方自治体により廃棄された事実が明るみに出ました。8日毎日新聞は、1948年6月、三菱重工業が長崎県の法務当局に朝鮮人労働者3418人の名簿を提出し、支払わずにいた金額を供託したことを伝えました。しかし、長崎県法務当局は1970年にこの名簿の保管期限が終わったとして自分勝手に廃棄しました。名簿に載った朝鮮人労働者はアメリカの原爆投下による死者または被害者だといいます。報道によりますと、8日、南朝鮮のサード配備に反対する6つの市民団体、社会団体の代表が緊急対策会議を開き、サードの電磁波と騒音測定を画策する当局に抗議し、これを阻止することにしました。サード配備撤回、三女闘争委員会とサード配備反対、金門町市民対策委員会などは10日記者会見を開き、サード配備のための環境影響の評価を即時やめることを政府に求めました。市民団体、社会団体と住民の強い抗議闘争に恐れて、この日、海外当局はサードの電磁波と騒音を公開的に測定しようとした計画を取り消さざるを得なくなりました。不利をともに強まる共和国の国家核武力に恐れをなしたアメリカをはじめ敵対勢力が史上最悪の制裁と圧迫挑発を追求していることを受けての、朝鮮民主主義人民共和国政府声明を7日から10日までの間に各国と地域で報じました。ネパールとモンゴル、インド、日本、中国、ブラジル、ウルグアイ、ナイジェリア、チェコ、ロシア、フランス、イギリス、アメリカの新聞、通信、ラジオとテレビ、ホームページと、ブルガリア・キム・イソン・金正主義研究会、北東山チェコ・朝鮮友好協会、朝鮮民主主義人民共和国との連帯ブラジル委員会、ナイジェリア・キム・イソン・金正主義研究全国委員会、コンゴ民主共和国基地思想研究全国委員会、ナイジェリアに本部のある朝鮮人民との友好連帯アフリカ地域委員会の各ホームページなど、各国のジャーナリズムや、たった2発の弾道ミサイルの発射におののくアメリカ、朝鮮鋭くアメリカを攻撃、北朝鮮アメリカは犯罪の代償を払うことになると警告などと題して、共和国政府声明の全文または要旨を伝えました。4日と5日、インドネシアのインターネットメディアルモルト、コンゴ民主共和国チュチェ思想研究全国委員会のホームページに、朝鮮の大陸間弾道ロケット、ファソン14型の第2回テスト発射の成功を受けたの文が載りました。また、カンボジア国営ラジオと、ザー・ストラ、コムソモリスカヤ・プラウダ、ゼブリ・デウェイ、イルクーツクブログ・スポット・トーチカルなど、ロシアの新聞とホームページが、世界を揺るがした大勢、戦意の勝利、朝鮮のプレゼントなどの記事と文で、大陸間弾道ロケット、ファソン14型のテスト発射の成功の意義について評しました。朝鮮の大陸間弾道ロケット、ファソン14型の第2回テスト発射を指示して、2017年の北東山の偉人賞賛の大会国際準備委員会共同委員長で、朝鮮人民との友好連帯アフリカ地域委員会委員長のナイジェリア国民進歩党ダミアン・オグボンナ全国委員長が2日談話を出しました。全ロシア米民共産主義青年同盟が声明を出して、日を追って悪辣さを増すアメリカの朝鮮敵視政策を非難しました。声明は、朝鮮の大陸間弾道ロケットのテスト発射は
アメリカの敵視政策と恒常的な核戦争の脅威を取り除くための自衛の措置だとし、アメリカが自主的で平和を愛する国である諸村の内政に干渉する何の権利もないと主張しました。この時間のニュースを終わります。担当はオー・ヨンスク・チョジョギルでした。こちらは諸村の声放送です。人生のもと、クニャン市モランボン区域のケサンという町に住むムンヘバンさんの式です。はや私の年も70を超えました。年を取れば追憶に生きると言いますが、よくアルバムを開いて寂しい日を思い起こす私です。特に祖孫は日系の植民地支配から解放された8月15日を迎える時はなおさら思いが深まるのです。私の母は国を解放して凱旋した偉大なキム・イルソン主席に初めて花束を捧げる幸運に恵まれました。その日の感激があまりも大きくて、母は国の解放翌年の35年、1946年に生まれた私の名前を解放の院のヘバンと付けてやりました。母はよくその日のことを聞かせてくれたものです。キム・イルソン主席が国を取り戻してくださらなかったなら、日雇い労働者の娘がどうして国の主人となり幸せな人生を営むことができるだろうかと、まさに国の解放とともにこの国の家々に幸せが訪れ、人々が新しい人生を迎えました。工場では建国のハンマーの音が、学校では子どもたちの罪をの声が、国のどこでも男性と同等の権利を持って社会生活に胸を張って参与する女性たちの歌声が響き渡りました。私の両親も新しい国づくりのため知恵と情熱の声を尽くし、私たち3人兄弟を育てながら幸せに暮らしました。まだ幼い時のことですが、夜になると両親が私の歌を聴いてとても上手だと拍手したことが思い出されます。私たち3人兄弟は思う存分学び、希望を叶えました。私は経済部門の活動家に、弟は党活動家に成長し、科学者になった妹は価値ある研究の成果を多く出して諸村知識人大会に参加しました。歳月の流れとともに解放翌年に生まれた私も二人の息子の母親となりました。私は国の配慮で衣食住や教育、治療の心配など知らずに二人の息子を育てました。ありがたいこの国を守るため夫は一生を通して軍に服務し、二人の息子も人民軍将校を務めています。今は家族も大きく増えました。私はよく息子や孫たちと連れ立って凱旋門広場を訪ね、凱旋演説を行う主席を描いたモザイク画に見入ります。花束を手にして解放の恩人であるキム・イルソン主席を仰ぎ、声を限りに万歳を叫ぶ人々、その中から主席に初めて花束を捧げた私の母の姿を描いてみたりします。そして家族の皆に国を解放した主席の恩について、また国を失えばまたのは植民地奴隷の運命を強いられるということについて言い聞かせたりします。まさにこの国のすべての家庭と同じく、主席が国を解放しなかったなら幸せと希望、未来について全く考えられない我が家です。私はとっても愛ある人生を与えた国のためになることを進んでやり、息子や弟子も国の繁栄に尽くすよう手伝ってやりたい思いです。元ピュンヤン市モランボン区域のケソンという町に住むムンヘバンさんの手記をお送りしました。ピュンヤン時間と留学者。
年2015年8月15日、この日は日系の植民地支配から国が解放されて70年になる節目の日でした。この日の10時、今より30分遅く定めた時間、真の意味での諸村の時間に合わせて、平安鐘が鳴り響きました。諸村人民誰もがそうでしたが、金村総合大学生命科学部の講座長だった聖四師さんの感激と喜びはひとしおでした。それもそのはず、聖さんは諸村の標準時の訂正に寄与した人の一人でした。聖さんが諸村の時間を研究し始めたのは数十年前、植物の生理についての研究課題を受け持った時からでした。当時諸村では地下農法の要求通り、トウモロコシの栄養ポットを移植するとき、株が海間の方向へ向かって東西両側へと張るように植えていました。こうすると収穫高を上げることができました。生産は植物のイオン代謝と根の生理学の研究で優れた成果を収め、数回もの国際学術討論会に参加しています。こうした経験を生かして生産はトウモロコシの生理的基礎を研究しました。その過程に、諸村で正午に太陽が南中しないこと、つまり当時の時間に問題があることを発見しました。生産は諸村の時間の研究課題を進んで受け持ちました。授業と植物生理の研究の傍ら、時間の研究も進めるとなると、いつも足りないのはやはりこの時間でした。生産は人民大学修道で数万ページの文章を読み漁り、地理と天文、歴史学者たちと議論を戦わせました。その過程に、20世紀初め諸村を占領した後、諸村の古い歴史と輝かしい文化を歪曲し蹂躙して、言葉と文字、諸村人の使命まで奪った日程が、昔から使ってきた諸村の標準時まで奪ったという資料を解明しました。その後、教授博士の聖四師さんをはじめ、貫禄ある研究者からなる研究チームは、日程が諸村の標準時を強盗さながらの方法で奪った資料を交渉したのに次いで、諸村の標準時は国の地政学的位置に合うよう、東経127度30分を基準とする時間であることを科学的に明らかにしました。国ではこの研究の成果を踏まえて、共和国の標準時を平安時間と命名しました。705年2016年、生産は平安時間の制定に寄与した功労を買われ、アカデミー会員候補になりました。数年前から定年退職ということで、もう孫に甘えられゆっくりくつろぐこともできましたが、生産は研究に打ち込みました。生産は国内の天然の材料で先端技術製品である機能性石材を開発して、国内特許を取得し、人体の各種病気の診断法を科学的に解明した本も著しました。アカデミー会員候補教授博士聖四師さんの話です。저는아직도해야할일이많습니다정말시간이아깝습니다まだまだ過ぎることがたくさんありますね。本当に時間がありません。文化を惜しんで研究してもキリがないほどです。これからも平安時間に心臓の鼓動を合わせて愛国一筋に生きるつもりです。平安時間と老若者、高台医師とお話ししました。